試すぞ。おもちゃの世界、もう会社や家には帰りたくない。こう自分で測って、これ正確に円を出したい時は、はい、はい、あ、またなんか新しい道具が出てきましたよ。これ平らに削れますね。そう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 。今頭は大体これでいいと思うんですよね。はい、問題は今度このカッパの頭、あのツバ、はい、ツバをどうやって作るかなんです。はいはいはい、確かにそれはちょっと思ってました、ね、思ってました、はい、どうやって作るんだろうとそうそう、はい、今まあ手ついて足ついて甲羅ついてね、はい、全体的にフォルムがなんとなくできたじゃないですか、はい、ただそのさっき言った、はい、頭のツバだけがないっていう状況じゃないですか、はい、うん、でくちばしとかはもう本当にすごく楽なんですよ、はい、だけど一番、まあ、ないところをちょっと一回触ってみましょうか、はい、でこれ、まあ、やり方はやっぱり何パターンかあるんですよね、はい、直接ここに盛り付けて作っていくパターン、はい、それだと、まあ、持っていくのって本当に一粒ぐらいですから、結構時間かかるんですよ。あ、はい、もう一つやり方があって、はい、したら 2.4 ぐらいですよね。はい、ツバってそんなに結構極端にでかいですか？極端にでかくはない。ないですか？はい。これ今頭の中のサイズですか？うんうんうん、でもあんまりでかすぎると抜けないので、はい、このぐらいしかないでしょうか。出しにこうやりたいっていうんだったら、はい、こう自分で測って、はい、そこに対してこうやって、わかりますかね？おこうですよね。なるほど。こここうやって、はい、こうやったら均等ですよね。はい、なんとなく。はい、そんな感じでいきたいです。こんな感じですか？ちょっと角があるので、うん、この端。ちょっとだけ長くしたい感じ。あ、それはもう後でつけた時に、はい、足せばいいの。ああ、そうか。だから自由なんですよ。なるほど。まずベースがどういう風にできてるかっていう問題なので、はい、でこれまあ厚さもあるから、はい、これ半分もいらないですね。このぐらいなんですよ、ね。はいはい、でまあ切ってからまずは大まかにここあの糸のこで切ってみますか。はい。こうですね。あ、こう切るんですね。はいはい、ああ、なるほど。でまっすぐ。まっすぐっていうか、なんですかね、これがこう内側に行かないように。あ、そうするとこっちがちっちゃくなって、なるほどなるほど、はいはい、で今これ内側になってる。わかります？あ、本当だそうするとこっち側がちっちゃくなっちゃうんですよ。本当だ。なので、まあ、まっすぐ意識しながら、こうか、はいはい、こうですね。そうですね。ちょっと大きめに切っとけば、まあ、間違いないですね。はい、はい、はい、取っちゃってください。うん、でまたいらないとこありますね。はい、例えばこことか、はい、大体いいですか？大体、はい、いいですね。ソフキャン。まあ線ギリギリじゃなくてもいいですけど、はい、大体こんな感じで、はい、いいですかね。はい。
そしたらですね、はい、今そんな分厚さいらないですよね。はい、ふっと締めてぐるっと一周してください。軽くでいいですよ。パッと、はい、そしたら今度ほとんどいらないですよね。はい、ここまたこう切っちゃうか。はい、ガッと。あんまギリギリやっちゃうと、はい、あの内側に入っちゃったりするので。はい、そしたらここいらないですね。はい、あ、これ取っちゃう。はい、でいきます。今度、はい、今線引いたところをさっきみたいにこうやって切ってみましょうか。はい、すごいねだいぶ使いました。はい、でこれ正確に円を出したいときは、はい、もうやっぱりプラバンなんですよ。またなんか新しい道具が出てきましたよこれがね、サークルカッターって言って、円を切る、円切るやつなんです。カッターなんですけど、ただちょっとこれも細工してあって、はい、まず何が違うかって言ったら、はい、刃を逆にしてます。うーん、まあ、カッターってこうじゃないですか、はい、でこう切るじゃないですか普通、はい、でもこれの場合逆にこう切るようにできてるんですよ。へー。で、なんでかっていうと、はい、正確に円を作りたいので、はい、こっち側で刃を作っちゃうとこうヨロヨロしちゃうじゃん。回してる間に。はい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 。なので削り落とすって感じ。あ、ブラック側で、このブラック側で。でもっと正確にしたいので、はい、こう隙間がここにあるんですよ。はいはいはい。もう製品のやつは。はい。で結構ガタガタするから、はい、コンマ3ミリの板をここに貼り付けてる。本当だ。じゃあブレないんですよ。へー。だちょっと特殊にこれは作ってあるんですけど、大体のサイズこれですね、うんうんうん、でクッてやったら真ん中にグッと押して、はい、そのまんま削り落としていきましょう。少しずつです、はい、削って。普通は刃が逆なのでこうなんですよ、はいはいはい、だけどこうちょっと削り落としながらこれ取れるわけですか。取れるというか、そう、最後までいくんですか。いく。本当だ。おお、すごい、すごい綺麗なようできる。なるほど。でこれ今プラ板作りましたね。はい、ここに貼り付けて、だからここにこうちょっと刺して、はい、その時ちゃんと押さえてあげて、1ミリぐらいかな、ちょっとこう中に入れてあげて、うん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 、だけど手で作る一番精密な方法は今のプラ板を当てて円を作るっていうやり方なんですよ。あ、はい、できました。はい、そしたらこう中に入れてるのでちょっと凹んでるんですよ。はいはい、なのでここも埋めちゃいましょう。ゆっくりですけど、こんな感じで、はい、きれいにして置いて、はい、でこれまあまあ正確ではないんですけど、はい、おお、こっちはまっすぐにしてこうやって削っていくんですよ。でこれこう倒れたりこう倒れたりするだけで内側に入ったりしちゃうので、できればまっすぐ中のプラパンまで削らないように、はい、わかります。今おこれだけいらないんですよ、はい、これもいらないですよ、はい、まだいらないですよ、削っちゃってください。まあ、そんな性格じゃなくてもね、あの頭なんで
別に多分問題ないと思います。削れます。こっちの方が動かないですね。動かないですね。もう削れるとこがなければ多い時はこれ勝ったね。これもまあワックスならではですよね。柔らかいからワックスがすごい。これ平らに削れますね。そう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 。しかもそんな力いらないですからね。はい。ちょっとずつです。こっちあんま力入れすぎるとグッと曲がっちゃうので、ちょっと持ちにくいですよ。この辺でいい。うん。これ持った方がいいかな。あ、なりました。あ、うん、つまり若干やりにくそうです。微妙にこいつがね浮いちゃうときがあるんですよ、うんうん、ちょっとずつやってちょっとずつやっていけばちょっとずつやっていけば削れますね。そうですね。なるほど。ちょっとフッてフッてなるほどなるほど。楽しかったですか。楽しかったです。じゃあこれちょっとこう休みましょうか。こうやって、はい、すごい、ね、寝てこんな感じで。おまた、はい、こっちに今度逆にして、はい、さっきの L 字のやつあましたよね。あれでちょっとここら辺をまた鳴らしていきましょうか。さっき面積が狭くなるから楽ですよね。あ、楽だ、うん、あ、さっきちょっと分厚かったからやりにくかったですけど。なるほど。大体ですかね。はい。以上。そしたらもうこれで円ができたんですよ。OK。おー、うん、すごい。さて、じゃあ次はプラ板取ってみましょうか。あ、プラ板。はい。もう、どうでしょう。綺麗な円が。すごいっすね。はい、で、この中へえぐってみますか。はい。はい。今のところ全く無事故ですけどね。確かに麦わら帽子バージョンでなんか夏にいいじゃん。本当だね。このペーパーを丸く持つっていうのも歴史感みたいになってる。すごい。おもちゃの王様、おもちゃの